はい、こんばんは、竹下敦です、今回ご紹介するのはね、こちらの、2020年製のギブソンレスポールです、友人が弾いていたギターなんですけどね、僕の方が似合うということで弾かせていただいております。はい、とてもね気に入っておりまして、特にね今回、リアの音はねもともと気に入ってたんですけど、フロントのピックアップを交換していただきました。ありがとうございます。はい、フロントがですね、それまで5等製のピックアップがついていたんですが、まあ、暫定的にね、今回いろいろ迷いが吹っ切れまして、リアと同じフロントにも、57クラシックと呼ばれるですね、新しいピックアップのすごくパワーがあるものよりはちょっとこうオールドスタイルなね、そういう感じのピックアップになってます。ですがかなりビシッと輪郭がねこう引き締まった感じのいい音がします。こんな感じの音です。輪郭がない感じの音になりがちなんですが、今回ねすごくいいですね。でこれこのピックアップの特徴としてボリューム絞っていくと、このちょっと今歪み成分があるんですけど、歪み成分なくなってくるんです。こういう感じで、7ぐらいなんですけど、ここから8にするとこんな感じになります。ちょっとね歪み成分増えたでしょ。10にするとこんな感じです。もういきなり抜けがいい感じで、僕が使ってるマーシャルのね真空管アンプとすごく相性がいい、すごく抜けのいい音になりますね。このボリュームの使いこなしっていうのはね、なかなか今まで苦手だったんですが、すごくこのギターになってね、ボリュームをどういじると音色がどういう風に変化するのかっていうのがね理解しやすくなりました。なかなかやっぱり新しいギターを持つと、新しい違うタイプのギターを持つとね、やっぱり勉強になることも多いですね。はい、今回ね、すごく本当に気に入ってますこのギター、ご紹介したので、2020年製のギブソンレスポールです。アナコンダサンバーストと言われるね、このグリーンの、塗装なんですが、こうなんかねちょっとこう自分の着てる服とかにこうなんか似合う感じで、ちょっと重いんですけど、感じさせないこうなんていうんですかね、なんだろう、バランスがいいからなのかな、あんまり重さを感じないです。はい、重さとしては4キロちょっとぐらいなんですが、すごくいいギターです。はい、これからもね大切に弾いていきたいと思います。それでは今回ご紹介したのはこちら、引っかかっちゃった2020年製のギブソンレスポールでした。はい、大切にしていきたいと思います。それではまた次の動画でお会いしましょう。 See you next time です。